まんじゅしゃげ、斎藤茂吉。まんじゅしゃげは、赤い花が群生して、列をなして咲くことが多いので、特に具合の良いものである。一体この花は、青い葉がなくて、茎の上にズボリと赤い特有の花をつけているので、渋みとか、錆とか、幽玄とかいう、一部の日本人の交渉から言うと合わないところがある。そういう趣味から言うと、創生している青い葉の中から見えるか見えないくらいにあの赤い花を咲かせたいのであろうが、あの花はそんなことはせずに冬から春にかけて青々としてあった葉をなくしてしまい、直接法に無遠慮にあの赤い花を咲かせている。そういう点が私にはいかにも愛らしい。もったいぶりの完成でなくて、不得要領のうちに強い色を映し出しているのは、むしろ異国的であるということもできる。秋の彼岸に近づくと、日の光が地に染み込むように、静かになってくる。この花はその頃に一番美しい。彼岸花という名のあるのはそのためである。